動きも悪いですけど大丈夫ですか。序盤はやっぱサクサク進みますね。そうですね、ちょっと不安がありますけど大丈夫ですか。マウスもちょっと動きが悪い。あれなんかマウスパッドみたいな。ツルツルだから今線形としてはどういう感じ。線形としては横歩取りの8号車戦法対6八玉という、はいはい、将棋になりました。まず定石ですね。そうですね。ただポナンザは結構定石が入ってないので一力で考えてそうな。あ、これポナンザ流ですね。そうですね、なんかあんまり定石が入ってないみたいで、ね、指したことないんですけど有名ですねこれ。30分で終わらんそうですけど大丈夫ですか。大丈夫です。結構時間使ってきますね。ポナンザが序盤から結構時間使ってくるので。そうか、何せ初めてですもんね。そうですね、噂で聞いたことあるんですけどね、ポナンザの指し方というか有名なので。結構ちゃんと序盤に時間使って、まあ、終盤がもう本当1秒差しみたいな感じで。ああ、そうですか。ドドッと刺されて自信があるところですね。アマチュアの方は成功さんの最後の終盤のはい、時間がなくなるわけですか。そうですね、時間なくなるところでやっぱミスが出て負けてしまわれた方が結構多かったです。そうですか、人間らしいというかしょうがないかもしれないですね。動かないですね、あれ。あ、大丈夫か。ちょっとマウスが。あ、すぐ刺してきた。普段の対局でも横歩取りは結構刺される。そうですね、今はあまり刺さないですけど。あ、そうなんですね。ただ、先生が横歩取りで勝たれてましたもんね。あ、そうですね。ただ、横歩取り結構後手番から誘導する戦法なので、うん、これはプランザが、自分がやりたいと言った。あ、はい、ね、将棋ですね。私はなんていうか追随するような、はい、将棋になったんですね。今中盤っていうところです。中盤ですね。ここ数手で優劣がつきそう。どうですか今のところは。今のところかからないですね。悪くなりそうな、まあ、勝負どころってことですかね。
今の一手に長く時間を使った感じ。そうですね。苦しい点。苦しい、まあ負けなんですけど、うん、ちょっとそうですね。時間を使わないとこちらが理解できなかったので、終盤なのでかなり読みの量は必要ですね。うん、やっぱり相当強い印象ですね。そうですね、強いんですけどちょっと読み筋が全然当たらないので、あ、今まで指してたソフトと全然違います。似てると聞いたことがあったんですけど全然違います。結構同じ局面で、あ、変わりますよね、ソフトにおいても。他のショーソフトより相当な攻め、ああそうですね、攻めてきましたね。うん、ダメですね。はい、これ勝てると思いますね。まあ持ち時間変えると分かりませんけど、まあ徐々にこれは勝っていけるようなレベルな気がします。まあ強いというよりなんか小手先でられてしまったような感じがするので